マーさんのレトロゲーのんびり実況始まるで。カダシュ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 やります。遊んだことはありますか？初めて知ったゲームやで。完全に初見であるその通りや。ゲーセンであったらしいけど、うちは一遍も見たことない。と。まあ、我々は田舎なので、それはしょうがないですね。ゲーセンで見とったら絶対遊んどったわ。アクション RPG 好きですし。お金入れた。入れてません。スタートをしたけど始まらんで。プッシュエビボタンとスタート。何かボタンを押してスタート。とあります。多人数で遊べるので、他のプレイヤーを待っている状態ですね。なるほど。どいどい。力、体力とも最も優れているが、魔法が一切使えない。初心者は、これを選ぶのが無難。初心者。体力的に乏しいが、攻撃的な魔法を使うことができる。成長も最も早い。じいちゃんすげえ。防御力が高く、その上防御魔法を使うので、やられにくい。力が弱いのが難点。やられにくい。素早さが最も高い。魔法は使えないが、飛び道具を使いこなす唯一のキャラクターである。手裏剣。初心者はこれを選ぶのが無難でいきます。まずは戦士コロネで。ドワーフの血が騒ぐぜ。よくぞ来た、コロネよ。わしは勇敢なる者が現れるのを心待ちにしておったぞ。お前も知っていると思うが、ここディルザール国はその昔平和な楽園じゃった。しかし、平和を乱す悪魔バーログが現れ、わしの一人娘である王女サラサがさらわれてしまったのだ。そなたならわしの娘を、いや、王女を救い出せると確信しておる。では行け、コロネよ。始まった。テキスト多いですね。RPG じゃからな。テキスト打つので、めちゃめちゃ時間がかかるやつ。うちはボタン確認を始めとるで。攻撃ボタンに、ジャンプボタン、話しかけるんも、攻撃ボタンみたいや。話す時に攻撃が出てしまうので、オドッシュルみたいに見えるな。こんな感じ。わしから話すことはもう何もない。では行け、コロネよ。同胞を待っておるぞ。そこにある宝の箱を開けて、旅の支度を整えなさい。合点。コロネは薬草を手に入れた。薬の草。階段を使うときは、前に立ってレバーを上に上げろ。なるほど、上ね。扉は、同じ色の鍵がないと開けることができないよ。鍵のありか？さあね。同じ色ね。レバー上で階段。ステータス出た。この世界には、全部で5つの大陸があるそうだ。そしてそれらは互いに旅立ちの門で繋がっているそうだ。旅立ちの門？魔物を倒して、お金を集めなさい。そのお金でより良い武器や防具を買いなさい。買い物もできる。ここはディルザールのお城です。そういう名前ね。時間に気をつけなされ、戦いに長引くと恐ろしい魔物が現れるという話じゃ。永久パターン防止キャラ。洞窟の奥深くには、別の大陸に続く旅立ちの門があるらしい。しかし、そこには巨大な魔物が。ボスです。下にツタが伸びている。降りていくん。BGM が変わった。戦いの始まりじゃ。豚の敵が出てきましたね。初めの敵はスライムとはちゃうんやな。スライム、実は結構手強い敵らしいです。そういう噂は聞いたことある。D&D でも、初めの敵はコボルトやボブリンですし。グリーンスライムや。なんか落ちてきましたね。カダッシュは、スライムは弱い敵みたいやな。私がスライム、恐ろしい敵だと、話そうとしたのに。カダッシュの人は、ドラクエ好きなんかもしれん。コウモリが飛んできました。コウモリはお金落とさんな。考えてみれば当たり前。豚やスライムもお金落とさんやろ。言われてみるとそうだった。お金落とさん敵は、なんか損した気分よ。お金に魂が縛られている。キラキラ光るものが好きです。ではお札は私がいただきます。純金に興味があります。コロネはレベルが上がった。レベル2になった。今の強さ、不明？カダッシュでは、しばらく動かんと止まっとったら、今の強さが出るんやけど、戦っとる途中は、自分の強さを見る暇はないわな。あとは単純に見るのを忘れている。それもあるね。今の強さを知りたい。UI デザイナーは頑張って、常時表示にしてほしかった。企画の人に許してもらえなかった可能性も。使用化されんかった可能性が高いか。マーさんも気を利かして、今の強さを見てほしい。しかしこれは、正真正銘完全初見や。武器攻撃が効かない。目玉が超硬いことも知らんかったんや。なんとツタに登っていますね。あれは目玉回避用のツ2回目を活用できたようです。タ。こんななんも知らん完全初見で、今の強さを確認する気遣いは、無理だったんだぜ。雲の糸を食らってしまいました。糸が絡まって2回ダメージなんやな。2回ダメージは心理的にもダメージ。2回目確定で心理的ダメージ。あとは HP9 です。食らった。2回ダメージが来る。コロネは薬草を使った。カダッシュの薬草はお釈迦と同時に使ってくれる。自動で使うので、アイテムの腰でお釈迦とはならないのです。ヤフー。2回目のダメージが来て、お釈迦になってしまいました。ゲームオーバー。初見は1面クリアならず。
コロネよ。ドッタン。交代しましょう。はあ、ミリーちゃんもやりたいんか。魔法を使うなら、私が出るしかないかと。ほな、次は魔法使いでやってみよう。王様の話などは、先ほど聞きましたので飛ばして。へい。BGM が変わった。さっき言ったで。冒険のスタートです。杖で殴る。D&D のマジックユーザーよりも力強そうじゃな。攻撃ボタンを長押しで魔法。メラメーラか。いや、これはメラでしょう。メラしか覚えてないおじいちゃん。やばない？やばいかもしれない。初めに出てくる敵を倒すのに、2発叩く必要がある。魔法はメラしか覚えていない。なのにサポートもなしで単身洞窟を冒険する。今思ったことを並べて聞いたら、めっちゃ無茶をしとるように思えるな。ハーミリーはレベルが上がった。フライングダガーの呪文を覚えた。パーティの中で成長が最も早いようなので、今後に期待ですね。大器晩成のおじいちゃん。ボタンを押しっぱなしで魔法を選択できるようです。これがフライングダガー。めっちゃ強そうやん。上と攻撃ボタンで対空攻撃。前方から交互に見たい。水に落ちてしまったで。冷たい。落ちても即お釈迦ではないんやな。一定間隔でダメージ受けるん。冷たい。凍えてしまいそう。水に落ちて大損害やん。ここからしばらくは先ほど戦士で見たので、早送りします。スケルトンの盾で魔法も防がれるんやな。盾がすごい優秀。目玉はさっきので知っとる。下に登って回避です。フライングダガーとなえました。雲がめっちゃ手強かったもんだ。というか、もうダメかも。ハーミリーは薬草を使った。やられてしもうた。難しいですね。初見やし、しゃーなしやな。交代です。次はうちが物理キャラで行ってみるわ。忍者でスタート。手裏剣投げ放題と聞いたで。海岸水だと寒気。なんか色々飛ばして。雲地帯からお届けします。王様の話など、どう聞かなくてもよいので。手裏剣、めっちゃ快適。雲が糸を飛ばす前に攻撃できますね。ヤフン。コロネはレベルが上がった。これは忍者で行くんがええかもしれん。忍者刀は使わないんですね。手裏剣が無限に打てるんやったら使わんじゃろ。ヤフン。噴火で飛んできた岩に当たる。頑張って避ける。コウモリも出てきた。これは厳しい。ヤフン。これはしょうがないです。初見やしな。それなりに頑張って進みましょう。誰か倒れとるで。これ以上近づくな。この先には恐ろしいのがブラックプディングが現れた。ボスです。キングスライムもびっくりのたくさんのスライムの塊。飛ばしてくるスライム倒せるんかと思ったわ。ただの玉でした。倒そうとする。ヤフン。コロネは薬草を使った。ヒットポイントが10回復した。懲らしめました。思ったよりあっさり倒せました。よくぞ参られた。わしはこの祠でそなたのような勇者が現れるのをずっと待っておったぞ。これからの旅は厳しくなるであろうが、そなたの勇敢な心で弱なる力に打ち勝っていくのじゃ。今こそ封印を解いて信ぜよう。一面クリア。これが旅の扉。旅立ちの門言うとったで。ここはマリネードの村です。この村の洞窟に住むオダコクラーケンの話を知ってるかい？この村には、クラーケンが村の平和を乱さない代わりに、若い女性を生贄に捧げる掟があるんだ。今年も橋の向こうに住むおばあさんの一人娘が生贄に、かわいそうだから助けてあげて。外出て宿屋。いらっしゃいませ。一泊50ゴールドですが、お泊まりになりますか？もちのろん。おはようございます。気をつけていってらっしゃいませ。すっきり。この村の古い言い伝えでは、人魚の鱗を身につけた者は水の中を自由に渡れるといい。鱗ね。武器屋や。武器屋入る。当然入る。おこしやす。ここは武器屋どす。怖いところどすへよろしおすか？怖いところってどういうこと？お気に入らはるものがありますやろか？右下のバタフライナイフを買うわ。50円やね。家に入るん。おばあちゃんや。噂の話聞こか。旅の人、わしの話を聞いてくれるかの？ある日、家の前に一人の娘が倒れておった。聞けば娘の親はおらず、腹をすかせているといい。わしは不憫に思って、娘を引き取り我が子同然に育ててきたのじゃ。優しくて働き者の良い子じゃった。その娘が今生贄としてクラーケンの住む洞窟にいるのじゃ。どうか娘を助けてくだされ。任された。やりましょう。道具屋入るわ。当然入る。入る一択。いらっしゃい。ここは道具屋です。何か買いますか？どのような品をお探しで？ハニー。ヒットポイントが10回復する薬草だよ。体の中の毒を消してくれる中和剤だ。砂時計は時間を増やしてくれるありがたいアイテムだ。ほな、薬草と中和剤ちょうだい。毎度。ハニー怖い。こっから洞窟か。街で買い物しちゃいましたね。
宿にも泊まったし、クラーケン倒しますせ。ちょっと水に浸かる。そういや町の人が人魚の鱗とかなんとか言うとったな。水の中を自由に、とか、そういう話でしたね。ここの敵はカエルか。コウモリより柔らかそう。現在経験値134。またカエル。柔らかそう。何歩ぐらい経験値くれる？見ましょう。経験値134。あれ？カエル倒しても経験値は増えんのか。所詮は両生類。倒す意味はあんまないな。ゴブリン。敵に挟まれた。飛び道具を投げてきましたが、こちらの手裏剣が優秀やったな。飛距離が優秀。またカエル。倒すけどな。無傷でね。ヤフー。6ダメージ。クソ、経験値ゼロのカエルがよ。敵なのでダメージは、またゴブリン。コロネはレベルが上がった。レベル3かな。確認してみましょう。お金取ったら見る。レベル3やな。攻撃力などは見せてくれないんですね。見せてほしいな。ヤフー。4ダメージ。ダメージはある程度ランダムなんか。先ほどは6ダメージでした。狭い通路で敵の飛び道具は対処がむずい。接近して撃つ。コロネはレベルが上がった。レベル4や。武器攻撃が効かない。下から盛り上がってくる系は壊せんみたいやな。宝箱の中身はお金。黒いスライムが落ちてくる。簡単に倒せてよかった。生えてくる木みたいなモンスター。弾打ってくるし、結構硬いん。一旦逃げて弾を避けましょう。離れて手裏剣で倒したらええんやな。強さ確認。もう少しでレベルアップです。あと6か。火曜レベルを上げたいな。これは例の生贄のクラーケンが現れた。ボスです。ボスの弾。ヤフー。 7ダメージ。やばそう。コロネは薬草を使った。対処が思いつかん。ヤフー。 7ダメージ。風前の灯火。コロネは押し勝ってしまった。さすがにその場にとどまって、手裏剣連打で勝てる相手ではありませんでした。まだ使ってないのは僧侶です。魔法使う人やな。交代しましょう。そうするか。やはり私が出ないと。魔法は任せた。王様の話は飛ばして。了解なのよ。僧侶ハーミーの冒険、スタートです。武器はモーニングスター。僧侶は物理もいけるようです。一撃で倒しとるな。これまでの経験を生かし、少し経験値稼ぎをしたいと思います。うろうろして敵を倒すんやな。敵の出現パターンも分かってきましたし、いつもより多めに敵を倒しおります。コウモリからダメージを受けてしまいました。さらにダメージ。魔法使いましょう。ギール。ヒットポイントが10回復した。23から39まで回復していますね。あれ、16回復しとるやん。儲けたぜ。骸骨に囲まれてピンチや。風前の灯火。ハーミリーは薬草を使った。危険。魔法使いましょう。ギール。ヒットポイントが10回復した。マジックポイントが足りない。魔力値を起こしてしまうとは何事か。修行が足りんな。ハーミリはレベルが上がった。レベル2になった。スターを降りる。目玉が出ることを知っている。筒がなく回避。手強い雲地帯。ハーミリはクリアできるのか。風前の灯火。もうダメかも。諦めるでない。雲にやられてしまった。すべてのキャラ、初見で試みましたが、忍者が最も成績が良かったです。忍者で進めますか？いや、ここは魔法で決めよう。僧侶、修行を頼む。そうしますか。情報集めや練習、頼んだやで。早いさ。それからというもの、いろんな場所で経験値稼ぎを試してみたり、経験値稼ぎで粘りすぎてタイムオーバー、永久パターンも推しキャラに、お釈迦にされたり、空中を殴ったら音がして、隠しアイテムがあるを見つけたり、2面の武器屋で新たに装備を買ったり、2面のボス前に経験値稼ぎ地点を見つけたり、プロテクションの魔法、これ強くないですか？めっちゃええ感じなんを発見したり、めっちゃお釈迦になったり、いろいろ試して修行して、経験値稼ぎの場所も大体分かってきて、それなりに進めるようになってきました。修行から帰ってきた。では、進めましょうか。この忍者でたどり着いとったクラーケンから再開や。ボスです。このタコ、距離を取るよりも真上から本体を叩いた方が安全でした。懲らしめました。クラーケン撃破。ここからスト
トーリーは別撮りの動画を見ていくで。経験値稼ぎに時間を使いたいので、セリフは早々に飛ばしていきます。早すぎて読まれへん。どこの中か存じませんが、助けてくださってどうもありがとうございます。まあ、おばあさんをご存知ですの？そうですか。おばあさんに頼まれて私を助けに、話があります。私についてきてくださいませんか？わかりました。話を聞きましょう。ご覧の通り私の正体は人魚です。私は人間の暮らしに憧れて地上界に降り立ちました。そして、おばあさんに嘘をつして家に置いてもらったのです。おばあさんはこんな私をとても可愛がってくれました。そんなおばあさんや親切にしてくれた村の人のためにも、私が生贄になって恩返しをしたかったのです。しかし、これで恩返しができました。私はこのままどこで暮らすつもりです。おばあさんには死なせずにおいてください。きっと悲しむでしょうから。あなたにはお礼に人魚の鱗を差し上げましょう。どうぞ受け取ってください。カーミーは人魚の鱗を手に入れた。水を自由に渡れるようになった。というわけでした。おばあちゃんに話した方がええと思うけどな。私も一回は話しとこうと思う派です。8対1でいく。カーミーはレベルが上がった。プロテクションの呪文を覚えた。鉄球を避けられるようになるまで結構手こずりました。いっぱいお釈迦になったよな。ここからスイッチ。さっきもろうた鱗が嬉しい。溺れずに進むことができます。目玉の敵がビーム撃ってくるけど、冷静に見れば当たることはありません。ゴールの旅の扉を飛ばして、武器屋があります。クロークオブクリーストーカー、60円。やし防御力が3上がった。ではクリアしましょう。2面クリア。3面スタート。時間が10分追加されました。下行ったらめちゃめちゃいい感じの経験値稼ぎ地点があるんやけど、そこで稼ぐため、時間を温存して急ぎました。上には街があって、いろんなことを教えてくれるんやけど、今から別撮りの動画で会話を紹介するわ。こちらは経験値稼ぎしています。任せた。ここはノームの森だ。ノームの家にはノームだけが入ることができる。 D&D で聞いた。左に進むと迷いの森があるわ。この不思議な森は変に越えられないという噂よ。永遠。早送り。迷いの森の向こうには煎じて飲むと体が小さくなるというメイヤの花が咲くらしい。これで家に入ってワンズウィングを変えるのね。銀の鍵なら道具屋で売っているぜ。この鍵は銀の扉を開けるそうだ。道具屋。覚えた。洞窟をまっすぐ降りたところに物知りのチョビンが住んでいるよ。メイヤの花のことも知っているかもね。チョビンに会いに行く。こっから先は迷いの森な。何歩進んでも背景が動くだけや。前に進まれへん。戻ろうか。戻ろう。続いて入り口からちょっと下。崖が高くてこれ以上進めないと後で進めるようになるヒントがある。さらに下に進んだら物知りのチョビンが住んどる洞窟に着く。その先で経験値稼ぎしています。この隠れ家を出て左に歩くと怪物オウムの住む祠がある。近づかない方が身のためだ。だが断る。オウムの糸はとても丈夫で何人ぶら下がっても切れないそうよ。なるほど、これで高いところに登るのね。いや、僕の名前はチョビン。なんでもこの洞窟のどこかに森の向こうに通じる抜け道があるらしい。洞窟を進んで森の向こうに向かう。おこしやす。わてはノームの道具屋だす。かわいい道具屋だす。よろしおすか。この喋り方が気になりすぎる。という感じでした。情報収集ありがとう。こちらはある程度鍛えたので、オウムの祠に向かっています。オウムが現れた。ボスです。ひとまず殴ります。オウムのグランドシェーブローリング。ジャンプで避けます。もう一回グランドシェーブローリング。やはりジャンプで避けます。これでボスの背後を取れました。バックアタック。懲らしめました。ボスの体が粉々に飛び散ったやん。ハーミリはオウムの糸を手に入れた。これで崖を登るんやな。崖を登ると思ったでしょう。違うんかいな。残念、経験値稼ぎです。めっちゃ嬉しそうやん。いやー、経験値稼ぎって本当にいいものですね。お店に行って最大 HP を買います。砂時計を買って時間も増やす。増やした時間で経験値稼ぎ。いやー、経験値稼ぎって本当にいいものですね。強靭や。2万まで稼ぎたいと思います。時間を買ってまで経験値稼ぎ。経験値稼ぎ、終了しました。2万まで稼いだんやな。あの方々がマウンテンの2発で倒せるかは。はじめは5発はテント倒せんかったんやで。お店に寄っていきます。了解。毒テスト、HP アップの金を買います。お金は7000円ぐらい貯まっとるん。準備は整った。先に進もうず。ハーミリはオウムの糸を放り投げた。糸が天井に届いて絡まった。地面から敵が生えてきた。殴って解決。また生える。ここはいっぱい生えてくるんやな。蜂が来た。殴るしかない。一撃で倒しました。
これが修行の成果か。レベル15では2発必要で、レベル16になって、ようやく一撃で倒せるようになりました。あの蜂に、お釈迦にされまくったんよな。ここは凶悪なトゲ像がたむろしている地点。武器攻撃が効かない。レッドにトゲが生えたような敵。それって反則じゃないですか。おとなしく避けて進みます。薬草を使った。薬草を使った。薬草を使った。生えてくる敵を把握していませんでした。3枚も使うてしもうたな。薬草。あとはジャンプで避けて進むだけです。広い通路はやりやすい。フローリングキルクが現れた。ボスです。このボスはツタを伸ばして攻撃してくる。弾も飛ばすけん、それも注意な。ツタを攻撃で消しつつ、弾を避けれて、本体にダメージが入る場所を探して攻撃するんや。懲らしめました。ハーミリはエリクサーを手に入れた。エリクサーすごい。全回復できるアイテムや。ヒール。回復魔法ですか。回復しました。プロテクションの魔法の方が、ええ感じな気がしますが。本当ですね。すっかり忘れていました。ここはハッピー地帯。ハーピーがめちゃ強い。4方向の弾が容赦ない。正直避けられる気がしません。薬草を使った。懲らしめた。ギリギリだった。先ほどの薬草で4枚目。次 HP が0になったらエリクサーが使われます。温存したいんよ。まだハッピーいた。無傷で行こうぜ。なんとかなった。よかったな。ここからまた蜂地帯。この蜂を倒すためにレベルを上げたようなもんよ。一撃で倒せないの、正直きつすぎました。ハーミリはメイヤの花を手に入れた。迷いの森を抜けます。チョビンの情報。もう聞いたやつ。ハーミリはメイヤの花を煎じて飲んだ。ノームの村は小さくなってお店に入るの D&D で学びました。ワンズリングとウォーハンマー買うか。それはありません。ロンブレンジフレイルとシルバーティアラ買います。1泊50円だよ。初の宿屋なのです。スッキー。会長。銀の鍵を買ったら、まずは隣のドアを開けることだ。矢印の扉のことですね。ウェルカム、ヒアイズ道具屋ショップ、メイアイヘルプユー。薬草4枚買って、その後に銀の鍵を買いたいと思います。開いたやん。オープンしようぜ。この旅立ちの門は隣の大陸に繋がっておる。気をつけて行きなさい。気をつける。そして、3面クリア。隣の大陸に到着。小屋を出ます。4面、はじめ。今木に吊るされた、シャレ神戸が見えた気がしますが。不穏すぎる。炎の海の向こうにお城が見える。後ほど渡れるようになるという、ヒントですね。シャレ神戸もみれやった。BGM も不穏すぎる。アベルの墓と書いてある。クーン、クーン。あらかわいい。かわいい次の瞬間ゾンビ。なぜか飛竜の剣を思い出しました。格闘技の心得のある若者の慣れの果てな気がしてくるんだぜ。このゾンビ、一撃を見舞いしても、下半身だけで攻めてきますね。めっちゃ根性のあるゾンビやな。武器の全身と交代、2回当てて倒せる。ハーミーはレベルが上がった。レベル17になりました。突然の落雷とか。ひどい目に遭いました。天気は悪いけど、また落雷。痛い。気をつけて。気をつけてどうにかなるもんなんやろか。雨が止みました。よかったよかった。HP105 になっとるやん。4面の初めは255でしたね。半分以上やられてもらった。罠まである。こんな見え見えの罠にかかるとは。落ちぶれてすまん。何を言うかもと上流階級。地上にあった釣られたシャレ神戸がどうでもよくなるレベルの地形ですね。人骨でできた洞窟。マンティコアっぽい敵が出てきた。突進力あるな。早くて見てから対処できません。なんか笑い声が。死神っぽい敵の声でしょうか。倒せました。出たり消えたりめんどくさい敵じゃの。マンティコアの突進に反応できひん。またフッフと聞こえます。あいつの対処、めんどいけん早送り。結構強い敵です。邪魔だ、どけ。弾き飛ばされました。結構強い庶民やん。あらかわいい。さっきの走っとった庶民、なんやろな。そのうちわかるでしょう。そんなことよりこれ。ヒーハッキョル敵や。懲らしめていきましょう。僧侶の武器は、
遠くから殴れるんはええよな。敵の炎のブレスの前外から殴れます。近づきすぎてしまったな。ここから同じ敵を何体か倒して進みます。非白敵撃破。またアンフルが出てきとる。ハーミリはエリクサーを使った。 HP が完全に回復した。とっておきを使ってしまった。お釈迦になっても使われないと言われるエリクサー、ちゃんと有効活用するんは良いと思うんやで。何かある。バシンバシン。手応えがなくなったな。薬草でした。ハーミリは薬草を手に入れた。ここは平坦な道のりですね。マンティコアの突進は覚えてないと無理っぽい。止められないです。ハーミリーはレベルが上がった。レベル18です。わわわ。炎の棒が回ってきました。クッパ城かな。こういうところが怪しい。なんもなかった。焼かれてしもうたやん。気づけば HP32。エリクシャー使うて満タンやったのに。ここまでのマンティコアたちにやられちゃいましたね。他人事っぽい。あった。お宝発見。バシン。砂時計を手に入れた。残り時間回復。HP がやばい。気づかんかったけど時間もやばい。薬草を使った。もうダメかも。諦めるでない。炎が来たので左に避ける。こういうところが怪しいんだよ。あった。薬草手に入れて薬草使う。風前の灯火。調べる。そんな余裕ある。ないかも。この4年、これからも何遍か挑戦して、やっぱお釈迦になって、ネットで情報収集したら、隠し通路の情報を知ったりして、ドラゴンの像を手に入れた。そんなこんなで、いい感じに戻しました。マジックポイントが足りない。マジックパワーではないんやな。いろんな読み方があります。そういえば、先ほどのドラゴンの像、あれは1万ゴールドに換金されます。宿代に消えると思う。宿屋は後半、ものすごく高くなります。溶岩と炎が渦巻く地帯。クッパ城。クッパ城は一撃でお釈迦ですから。マリオの体力がないのか。クッパの魔力が強すぎるのか。ひとまずこちらは、順調に進めています。溶岩の近くでも何のその。ものすごく暑い。汗だくですな。外ではスコールでずぶ濡れだったのに。この辺りでも隠し通路。隠し要素は楽しいです。ゲーセンで人の遊んどるん見て真似るのは学びの基本よ。すごく後ろから見てました。ホーリージェムを手に入れた。攻撃の補助をしてくれる小人がついてきます。村に戻ります。宿屋で泊まる模様。スッキリ。完全回復。次は武器屋に。クロークオブドルイドを買います。防御力11アップ。民家にお邪魔します。ここは少し別撮りで。私の夫アベルは動物好きのとても優しい人でした。そんな夫を盗賊たちはお釈迦にした。お願いです。私が生きているということの証に、このペンダントをアベルの墓に備えてあげてください。ハーミリはジーナのペンダントを手に入れた。私はアベルの墓に向かいます。うちはこの村で聞き込みするで。任せた。ここは地上から逃げ延びた人々の住む隠れ家だ。こんなところに何の用だ。アベルの話かい？だったら突き当たりに未亡人のジーナが住んでるぜ。炎の海の向こうにはバーログが住むというお城があるらしいわ。アベルのおじちゃんは犬とお話ができる魔法のペンダントを持っていたよ。でもどこに行っちゃったのかな。盗賊たちは炎の海を渡ることができる不思議な笛を持ってるらしいぜ。だが奴らがどこにいるのか。聞き込み終わったで。こちらも現場に着くところです。ハーミリはジーナのペンダントを備えた。お供え。すると墓からアベルの声がする。墓から声が。私の名前はアベル。そうでしたか。妻は元気に暮らしていましたか。これで私も安心して天国に行くことができます。あなたにはお礼のしようもありません。私の墓を調べてみてください。これは私からのお礼の気持ちです。何かの役に立つよう願っています。墓を調べる。墓荒らしだ。音がしますね。何かが出てきた。ハーミリはアベルのペンダントを手に入れた。動物の言葉がわかるようになった。これでアベルの飼い犬と話ができる。そうなんやけど残り時間が。ハーミリはレベルが上がった。1分切ったで。道具が行きます。時間を買いましょう。砂時計か。砂時計2000円。買った。5000円に値上がり。か3万円に値上がり。もう無理。2個しか買えんかった。早くボス倒してクリアしましょう。ワープして4面に持ってきた。急いで急いで。また急がせるハーミリーちゃん。そっちではなく、本当に急いでいるの。魔法で時間を回復した。急いで急いで。やはり急がせる。本当に時間がないの。
1分切った。あなたは僕の言葉はわかるのですか？僕の名前はリンリン。ご主人様のアメルには随分可愛がっていただきました。肉人族の連中は壁の向こうにアジトを作っています。右手にある壁を押してみてください。きっとアジトへの通路があるはずです。どうか敵を取ってください。急いで急いで。あと30秒。誰だ？お前は我々のアジトを見たからには生かしては返さんぞ。ファイヤーエレメンタルが現れた。倒します。急いで急いで。もう急いでしか言ってない。プロテクションが破られた。あと15秒。時間回復魔法。30秒回復した。プロテクション。マジックポイントが足りない。急いで急いで。殴ります。あとは物理で行くしか。まあ避けれんよね。懲らしめました。懲らしめました。笛っぽい何か。奇跡の笛を手に入れた。笛だった。盗賊たちの持っていた炎の海を渡ることができる笛をゲットできました。マジックポイントが足りない。問題は残り時間が10秒足らずということだけ。大問題よね。これで敵が撃てました。どうもありがとう。あらかわいい。言うとる場合かで。怖い。来てもうたやん。何か秘策でも？急いで急いで。急ぐだけかね。急ぐ以外に手段を思いつきませんね。そうね。薬草とエリクサーを使い切ってなんとか次の面に行き着けば時間が回復するかと。それしかないか。最後まで走り切りましょう。こうお叱る。最後でアクセル全開。ハンドルを右に。あかんかったか。結構惜しい気がするんよな。あと2分ぐらいあったら。わかりました。わかったとな。4面の村に着き次第 MT すべてをつぎ込み時間を回復させた後宿屋に泊まりさらに時間を回復させましょう。つまりお金を時間にするとドラゴンの像で手に入れた1万ゴールドを時間にします。それでいくか。時間回復後にいろいろやりましてボスです。高速展開。懲らしめました。さっきより時間残っとるの。次の面に急ぎます。4面のスタート地点まで戻りました。まだ1分半ぐらいあるな。早く4面クリアしないと。ハーミーは奇跡の笛を吹いた。笛の音色が天高く届いてゆく。マルタの橋が出現。せっかくだから渡る。時間はまだ回復しませんね。まだクリア条件を満たしていないのでしょうか。城内に入る扉か。7分回復した。5面最終面スタートです。ハーミーはエリクサーを使った。しまった。とっておきを。城に潜入してちょっと舞い上がってしまったな。冷静に対処すればなんてことはないスライム相手になぜかジャンプ攻撃を仕掛けてしまった。金の扉。金の鍵を探すんやろな。時間が回復しましたが城をくまなく探索することになると思いますのでやはりすでに時間はないと考えて急ぎましょう。急がせるハーミリーちゃん。骸骨の幽霊みたいなのが飛んでくるので階段で上に登っていく。罠もあります。やはり壁は調べる。隠しアイテム欲しいの。空飛ぶ魚みたいな敵に襲われた。まだまだ出るで。外員インプルな。武器攻撃が弾かれる。しかも2面でいた鉄球ぐるぐる像まであります。ハーミーはレベルが上がった。こちらの位置まで鉄球を飛ばしてくるんやな。2面の鉄球ぐるぐる像からパワーアップされています。後ろから敵が空中を泳いできた。この組み合わせは厳しい。絶対痛い。進ませてくれない。逃れる術を知らない。社会から解放されました。疲れ果てたサラリーマンのようである。ジェリージャイアントが現れた。懲らしめてやる。こいつめこいつめ。偶然の灯火。ハーミーはおしゃかってしまった。初めに陽家被弾したんが敗因だった気がすん。わかりました。わかったとな。4面ボスを倒した後5面に進む前に宿屋に泊まりに行きましょう。なんと一旦ノームの村にワープ。ここまで貯めたお金を全部使い切るつもりで。最後のお城でお金は使わんしそれがええよな。残り時間が心配ですがワープした4面の小屋から5面の城に入るまでおおむね17秒かかりますので最低でも17秒残して4面に戻ったらええんやな。宿屋1泊6000円。スタグフレーションがすごい。疲れ取れた。 MT 全開。道具屋で砂時計買いましょう。さっき3万円まで上がるんを見た。3万円の砂時計は買えませんが5000円までの砂時計を買います。2分回復した。これで5面のボス城までは余裕を持って臨めるでしょう。ほな、さっき
期のスライムまでワープ。ワープしました。ジェリージャイアントが現れた。先ほどに比べてかなり余裕ある状態です。薬草エリクシャーなくして HP も237。懲らしめました。よっしゃ。塔を登る。姫やん。あなたはもしや私を助けに来てくださったのですか？夢のようだわ。私はサラサ、ビルザールク王の娘です。バーログは恐ろしい怪物です。ある日突然ビルザールに舞い降りて私はさらわれてしまいました。そして私を捨てようとしたお父様はバーログの餌食に。お父様は元気でいらっしゃるの？きっと神様が助けてくださったので、どこかにバーログの部屋に通鍵があるはずです。きっとバーログを倒してくださることを信じています。任せなさい。任せたぜハーミリーちゃん。たまたまあったツタで降りて再度治療の内部に潜入。2面で折った植物みたいな動かん敵がおるな。色が白くなっています。2面より強い種類でしょう。適当に階段降りています。ゴールがどこかわからんけん、とりあえず進んで内部を把握せんとな。一応警戒して。プロテクション。防御魔法 MP20 使う。下に落ちてしまいました。しゃーなしじゃ。ついでに迷子になってしまいました。一遍落ちてしもうて一旦戻ったんやけど、どこに行ってええんかわからんようになったな。背景が似たような感じなどもありますけど、途中完全に今いる位置を見失いましたね。迷路やけん落ちてしまった場所に戻れたみたいや。進むべき方向が分かった気がします。プロテクション。初めて見る場所に来れたな。やっと進めた。炎を吐く敵。一応警戒やな。上から狙い撃ちされそう。あそこはやめとこう。攻撃。炎を吐かれる前にな。トゲが出る穴が多い印象。安全に行こう。階段や。うわ、弾を撃たれる。あの敵から逃げたくなる気持ちはわかる。お店へ。魔王城内に大胆。こんばんは。私武器を飽き直していただいておりますのですが、何かご入り用で？ゴールドティアラは僧侶だけが装備できる。ゴールドティアラ買います。頭の輪っかがゴールドになった。宝箱は取れない。金の鍵っぽい。先ほど後回しにしたところに行ってみます。吹っ飛ばされたら敵が復活。落ちてしまいました。プロテクションで防御を固めてから。敵を倒して階段へ。殺菌ところじゃ。ハーミーはゴールドキーを手に入れた。スケルトンの待ち伏せ。絡まれると厄介やね。確か入り口の近くに金の扉がありましたね。戻るで。ハーミーはレベルが上がった。姫やん。姫はあの場所で待機です。抱えて歩くわけにもいかんもんな。すごく敵に襲われています。金の扉に着きました。開いた。目玉が見えた気がする。倒した？これはまた転がってきますね。くぼみに隠れます。スーパーピットホールで見たことある。硬くて倒せない目玉ですか？くぼみに隠れてやり過ごす行動。やな。次は上か。念のためにプロテクション。また弾撃つ敵かよ。安全に倒せるのでよし。延々と登っていくとオウムが現れた。中ボスです。倒し方は分かっているので。ボスのグランドシェーブローリングを避けたらボスの背後を取ることができます。殴る。ほんでまたグランドシェーブローリング。ジャンプで避けながら逆の位置に移動。これで再度ボスの背後を取れます。あとはこれの繰り返しやな。そうです。倒しましょう。懲らしめました。そうだ、塔を登ろう。登ろう。とうとうここまで来よったか。だが戯れは終わりじゃ。貴様の命わしがいただこう。バーログが現れた。ボスです。姫をさらったボスバーログ。バーログは魔法使い系なんか。それにしたって空を飛ぶんは出せん。僧侶の攻撃は長いけんかなり敵に当てやすそうな印象。薬草を使った。プロテクション。防御魔法で固める。バーログの魔法の避け方がわからない。プロテクション効果がなくなった。バーログは正体を表した。ドラゴンやったんやな。薬草を使った。ドラクエの竜王を想起させる展開や。薬草を使った。マジックポイントはもうないので、あとは攻撃を続けます。薬草を使った。これで薬草4つ全部使い終わったけん。あとはエリクサーのみ。ハーミーはエリクシャーを使った。ヒットポイントが完全に回復した。痛い。尻尾攻撃が厳しいな。吹っ飛ばされた。炎のブレスとボスの体の間に入って攻撃。尻尾内でお祈り。
上空に懲らしめまし懲た。らしめたのか。さあ、一緒にディルザールへ戻りましょう。姫の反応が早い。ここ、どこやねん。城に帰ってきた。とりあえず階段。倒れとるやん。これは、スタート地点の入れなかった扉ですか？気をつけろ。バーログはまだ生きている。襲われたのですか？気をつけろ。バーログはまだ生きている。了解しました。王様が、王様？王様が、そういえば姫は、王様はお釈迦になったとかなんとか、言っていましたよね。下の階も見てみようか。そうですね。気をつけろ。バーログはまだ生きている。気をつけろ。バーログはまだ生きている。警戒します。今気づいたのですが、よかった。装備を買い忘れています。わ、ほんまや。お釈迦後やり直した時に忘れたんですね。まあしゃあなし。気にせず次行ってみよう。とんだハプニング対象でした。王様ですね。ハーミリオ、実は大変なことが起こったのじゃ。お前が旅に出ている間に一緒にバーログが攻めてきて、この通り将は全滅じゃ。かくいう私もこの通り傷を受けてしまった。嘘よ、この人はお父様じゃないわ。姫。お父様がいつも身につけていた首飾りをしていないもの。なるほど、首飾り。バレてしまっては仕方がない。その通り、わしは魔王バーログじゃ。さっき戦いましたよね。いつの世も強い者だけが世界を支配する。そして支配者の名に最もふさわしいのがこのわしなのじゃ。だから私はサラサをさらい、お前をここから遠ざけた。世界に支配者は2人いらぬのだ。わしの手でお前を葬ってやる。ラスボスです。ラストバトルのボスは魔王バーログ。さっき戦ったドラゴンやけんパターンは把握しているぜ。と強気で攻めたいところやけど、 MT は底をついたし、薬草もエリクサーもない。満身創痍、万事休す。常万事休す。序盤級。パワーは HP も残り少ない。熱い。もうダメかも。諦めるでない。知らん間に首が2本に増えていました。その後再挑戦するもまたお釈迦。さらに3度目の正直。改善してきました。プロテクション使っとるね。あと1回プロテクションを残している上に、薬草とエリクサーもあります。万全じゃないか。これは勝ったな。こちらは油断せずに全力で叩くので。うちは完璧に見守るやで。首が2本になりました。プロテクション。最後の MP を使った。首が2本になってジャンプするようになったな。青い玉も打つようになりましたね。2本目の首のブレスかな。青い玉。ジャンクファイヤーブレス。これは避けられない。薬草を使った。エリクシャーを使った。ヒットポイントが完全に回復した。 MT、アイテム、ともに使い切りました。あとは攻撃するのみじゃな。いい感じで尻尾攻撃を避けたいのです。ダメージでかいしね。ブレス中の尻尾は避けれん。やばい。懲らしめました。思ったよりギリギリやったな。危なかったけどよし。どうしても言ってしまわれるのですね。姫は寂しゅうございます。私もできれば一緒にお供したいところですが、私にはこの国を立て直す義務があります。旅の途中に、もし近くを通った時は、ぜひディルザールに寄って行ってください。その時までには、きっとディルザールを立派な国にしてみせますので。偉い。では、お気をつけて。ハーミリさん。大切なものをありがとう。終わった。終わったな。ハーミリーちゃん、今回のゲームはどうやった？こんな良いゲームがあったのか。私にバッチリ。魔法を使うなら、私が出るしかないでしょう。ハーミリーちゃんはケアル方面使えたっけ？どちらかというと、ギガフレア方面を得意としております。今回を機に、ケアル方面の見聞も広めたいと思いました。うちらの団は攻撃ばっかりやもんな。当時のゲーセンで出会っていれば、間違いなくお小遣いが一瞬でなくなっていたと思います。めっちゃ好きなゲームやったので、出会える機会を作ってくれた。のんびり団員に感謝やで。感謝です。次のゲームは R タイプデルタ、H リーブステッドや。投票の順番を変えてすみません。初のお仕事で動画作るで。内容はいつも通りです。ほな、今回はこれぐらいで。ご視聴ありがとうございました。のんびり実況では団員募集中。チャンネル登録や拡散、ほんまありがとう。コメントに拡散、本当に嬉しいです。感じやったら他の動画も見てほしいで。言ってほしい。のんびり団員1億人。はよ絶好調で調子に乗りたい。このままだと団の面目丸つぶれ。ほな、次ののんびり実況の時間に。レトロゲーのんびり実況チャンネルで。